授業で分かんなかったとこを教えてほしいんだけど、いいかな？はい、何ですか？英語で電車で席を譲るってギブアシートじゃダメなの？そうですね、あまりネイティブはギブは使いません。提供するという意味で Offer a seat というのが普通ですよ。へえ、なるほど。さすが帰国子女のちとげちゃんだね。頼りになるな。ねえ小咲ちゃん、そっちはみとげだよ。私はこっちなんだけど。私も留学とかしてみたいけど大変そうだよね。英会話とかちゃんと勉強しないと。おい小咲ちゃん、聞こえてる？え、ちとげちゃんいつからそこにいたの？いや、最初からみとげと一緒にここにいたんだけど。え、おかしいな、全然気づかなかったよ。小咲ちゃんもか。やっぱそうなのね。なんだこのやりとり、ちょっとおかしくねえか？なあちとげ、ちょっといいか？うん、屋上でも行こうか。なんなんださっきの。あんだけ近くにいて小野寺がお前に気づかないなんて普通じゃねえだろ。うん、おかしいとは思うんだけどね。でも最近こういうことよくあるのよ。私が話しかけてるのに気づいてもらえなかったり、私じゃなくてみとげがちとげって呼ばれてたり、小咲ちゃんに限らずルリちゃんやマリカにもなぜかそういう扱いされてるんだよね。なんだそりゃ、仕方とかそういうことする連中じゃねえだろあいつら。うん、それは分かってる。でもなんかさ、私がいないみたいに扱われてる気がしてちょっと変なのよ。いない？それはお主が消えかけているからじゃの。また唐突に現れたな、おたま。それより消えかけてるってどういうこと？前に説明したじゃろ、わらわの神通力が切れ、お主が一人に戻る時期が近づいているということじゃ。故に存在そのものが揺らぎ、他の人間から認識されづらくなっているというわけじゃな。いや、それっておかしいだろ。なんで本物のちとげが消えなきゃいけねえんだよ。願掛けで出てきたのはあっちのみとげだろ。別にわらは消えるのが向こうだとは言うておらんぞ。消えたいと思った方が消える、ただそれだけじゃ。は？それでなんでちとげが消えることになるんだ？まさかちとげが自分から消えたいなんて願うわけ。ちとげ？どうやら心当たりがありそうじゃの。大方あっちの娘の方が自分より価値があるなどとでも思うておるのではないか？そりゃみとげは優しくていい子だし、料理もできるし、すごく女の子らしいもん。確かにもしどっちかが消えなきゃいけないなら、私が消えちゃった方がいいかもなんてちょっとは考えてたよ。おいちとげ、何縁起でもねえこと言ってんだよ。自分が消えてもいいだなんて。別に問題ないんじゃない？私が消えてもみとげが残るなら霧崎ちとげが消えるわけじゃないし、それにあんたも他のみんなもみとげの方を気に入ってるのは分かってる。私が消えてもそもそも誰も困らないのよ。なるほどの。お主自身がそう思っている以上、お主が消えることになるのは必然じゃの。ちょっと待て、そんなことありえねえ。大体俺はどうなんだ。他の連中はいざ知らず、俺ははっきりちとげのことを認識してるぞ。それはおそらくこの娘の本当の願いを叶えるためにお主が必要不可欠だからじゃろうな。え？じゃがそれも時間の問題じゃ。このままだと
あと一晩かそこらで消えてしまうことになると思うが、心残りはないかの？一晩か。まあ、うすうす覚悟はしてたけど、しょうがないわよね。私よりミトゲの方が、みんなを幸せにできるんだし。はあ？バカ言ってんじゃねえよ。ミトゲはミトゲ、お前はお前だろ。お前自身の幸せはどうすんだ。いいのよ、ラック。私の本当のお願いも、これで叶うと思うから。本当のお願いだ？ちょっと笑っちゃうような話かもしんないけどさ、もう最後っぽいし、正直に話すね。私ね、あんたにふさわしい女の子になりたかったの。あんたの恋人として申し分ないおしとやかな女の子にね。え？多分ミトゲがチトゲになってくれればそれは叶うと思う。あんなに理想的な女の子他にはいないでしょ。あの子だったら本当の恋人になってもあんたを幸せにしてあげられると思う。霧崎千棘と一条楽が幸せな恋人同士になること、それが私の本当のお願い。それさえ叶うなら私は幸せだから。ちょっと待てよ、千棘。お前、それって、俺のこと。皆まで言わないでよね。私だって、勢いで言ったようなもんなんだから。いや、突然のことで驚いて、どう答えたもんか。いいわよ。返事なんかしなくても。それはあの子にしてあげて。おい、どこ行くんだよ、千棘。ごめん、今頭ごちゃごちゃしちゃってるから、ちょっと一人にさせてくれる？ちとげ、青春じゃのー。しみじみ言ってる場合か。このままじゃちとげが消えちゃうんだろ。どうにかしてくれよ。どうにかも何も、それがあの娘の願いというならわらわにはどうすることもできんよ。わらは人間の願いを叶えることはできても、それを邪魔することはできんからの。くそ、この役立たずめ。そう生きり立つな。消えると言ってもただ消滅するわけではない。むしろ最初からいなかったことになると言った方が正確じゃな。そうなればさしものお主とてあの娘を思い出すことはなくなる。つまり悲観するようなことは何もないのじゃ。ふざけんな、ふざけんなよ、このバカギツネ。どうした、一条楽？あ、つぐみか。一人で悪態をつくなど貴様らしくもない。別に一人ってわけじゃねえよ。ついさっきまでチトゲもいたし。あ、お前階段でチトゲとすれ違わなかったか？お嬢が？すれ違ってなどいないはずだが、いや、言われてみればすれ違った気もするな。どうにも思い出せん。ダメだ、チトゲのやつつぐみにすら気づかれなくなってきてやがる。くそ、どうすりゃいいんだ。そんなことより一条楽、貴様に伝言がある。うちのボスからだ。ボスって、チトゲの親父さんから？ああ、今すぐに霧崎の屋敷に来てほしいと。緊急かつ重要な案件だそうだ。守衛組の組長もすでに到着している。親父も？一体どんな用事だよ。まさかうちとビーハイブの間でまた揉め事が起こったってわけじゃねえよな。わからん。だが急を要する事態だそうだ。一触即発の可能性も十分にあろう。校門に車を用意させた。急いで降りてこい。くそ、ちとげのこともほっとけねえって時に一体なんだっつんだよ。いやー、ほんとめでてえ話だよな。ああ、
これでようやく私たちも肩の荷を下ろせるというものだね。そうですね、平和はいいことです。緊急事態って言うから慌てて飛んできたけどよ、これは一体どういうことなんだ親父。だから言ってるじゃねえか、うちとビーハイブが正式に手を組むことになったって話だよ。これで我々は世界でも類を見ない規模のファミリーとなるだろうね。他の組織もやすやすと手は出せまい。まあつまりしばらくはどことも交渉しなくてよくなるってことだよ、ラク。いやまあ平和になるのは万々歳だけどな。それよりなんで組織同士が手を組むために俺たちトゲが結婚しなきゃなんねんだ。唐突すぎて意味わかんねえよ。そりゃおめえお家同士の結託ってことだからな。跡取り同士が結婚するくらいしてみせねえと。俺に何も今すぐ結婚しろって言ってるわけじゃねえ。おめえらまだ高校生だからな、婚約さえ済ませておけばいいって話よ。婚約って人を政略結婚の道具にする気かよ。な、一方的に言われてもな。おや、ラックもはご不満かな。それはもちろん。果たして本当にそうなのかな。恋人のふりを長らく続けていたおかげなのか、私の目には君たち二人は以前よりずっとお似合いに見えるのだがね。少しはそうなのかもしんないっすけど、でも婚約っすよ。恋人のふりとは違うんです。当人同士の気持ちとかいろいろ必要でしょ。当人同士の気持ちか。少なくともチトゲの方は君のことを心憎からず思っているようだがね。そうだろ、チトゲ。はい、ラクさんさえよろしければ私婚約しても構いません。いえ、むしろぜひ婚約させてください。お前何言ってんだよ。素直でいい子じゃねえか、ラク。おめえ恋人にここまで言われて断る気か。恋人じゃねえっての。今さら恥ずかしがんなって。不利とはいえカップルとして半年過ごしてきたんだろうね。もう恋人みてえなもんだろ。そういう意味じゃねえ。親父もそれから千棘の親父さんもみんな勘違いしてんだよ。ここにいる千棘は本物の千棘じゃねえんだ。ラクさん、何を言っているんだ君は。千棘は千棘じゃないか。くそ、やっぱり気づいてね。千棘が消えかけてるせいなのか。まああれだろ、いきなり婚約の話なんかしたから気が動転しまってんだろ。我が息子ながら肝っ玉が小さいやつだい。ちげえっての。あー、なんて説明したらいいのかわかんねえけど。まあいい、とりあえず俺たちはしばらく席を外すから、お前はその間に落ち着いてよく事態を把握してくれ。あ、おい親父。おい、アーデルト、今のうちに若い衆を集めて今夜の婚約披露宴の打ち合わせをしとこうぜ。そうだな、あとは若い者同士に任せてというやつかな。ラックンも急な話で驚いただろう。しばらく二人でじっくり語り合うといい。っておい、行っちゃいましたね。ったく、見とけ、お前もお前だ。なんでそんなに平然としてられるんだ。こんな突拍子もない婚約を受け入れるなんて馬鹿げてる。いくらでも断りようはあっただろ。馬鹿げてるですか。私はそうは思いませんよ。え？断るつもりなんて鼻からありません。ラクさんと婚約したいって私の気持ちは偽らざる本心でしたから。は？わかりませんか。私心からあなたのことが好きなんです。政略結婚だろうが何だろうが、
ラクさんと一緒になれるのは嬉しいんですよ。なんだって。所詮願掛けで生み出された偽物の私ですが、この気持ちだけは本物だって断言できます。だって私が生み出された原因は、霧崎千棘が秘めていたあなたへの恋心のせいなんですから。そうか、そういうことか。その話はさっき千棘からも聞いたよ。正直驚いたけどな。だったら私と。いや、そうはいかねえ。お前をすんなり受け入れるわけにはいかねえよ。どうしてです？ラクさんは他に好きな人でもいるんですか？いや、俺の好きな相手なんて今は関係ねえんだ。ただ俺がお前を受け入れてしまうことで確実に不幸になる奴がいるだろ。それって本物の千棘さんですか？今あいつは自分の存在をお前に委ねて消えようとしてるんだ。バカらしいことに自分に価値がないなんて思い込んでな。このまま俺がお前を受け入れたら、あいつ本当に消えちまうだろ。お優しいですね、ラクさんは。霧崎千棘を大事に思っている証拠なんでしょう。そんなに思われるなんて、千棘は幸せ者です。でも私だって千棘なんですよ、ラクさん。いえ、むしろ本物が消えかけている今、私こそが霧崎千棘なんだと言ってもいいかもしれません。そんなことねえよ。千棘は千棘だ。お前はあくまで偽物じゃねえか。ゆえに消えるべきは私ということですか？でももうどちらが本物かとか関係ないんですよ。千棘自身が消えることを選択したわけですから。ラクさん、もし彼女のためを思うなら、消えゆく彼女の気持ちを汲んであげてください。なんだと？私、霧崎千棘と結ばれてください。それが彼女、本物の千棘の願いでもあるのですから。ったく、頑固なところは本物譲りってわけか。このまま彼女に流されてうなずいちまったら、本物の千棘が消えちまうかもしれねえ。ラクさん、なぜ私を受け入れてくれないんですか？私が本物じゃないからですか？ではどういう問題だというのです？はぐらかさないでください、ラクさん。彼女に義理立てする気持ちはわかりますが、そもそも本物の千棘さんと私とで一体何が違うとおっしゃるのです？顔だって声だって髪の色だって全部一緒なんですよ。もちろんあなたを好きだというこの気持ちも。確かに中身は多少違いますね。本物は私よりだいぶ奔放な方ですから。でもそれはむしろ良いことなのではありませんか？ラクさんは今まで料理もできないガサツな暴力女に悩まされていたんでしょ？その欠点を全て克服したのが私なんです。私の何が本物に劣っているというのですか？いいところですか？本物の霧崎千棘は自分に嫌気がさしたから私の存在を願ったんですよ。その本物が私より優れたものを持っているなんて考えられません。本物にあって私にないいいところ。それって何なのでしょう？本当の優しさ。あいつは俺にふさわしい彼女になろうとしてお前を生み出した。そして今度は周りの連中のために自分が消えるとか言ってやがる。自分の幸せより他の人の幸せを第一に考える。
優しくて一生懸命で思いやりのある奴なんだ。決してお前みたいにもう一人の自分を貶めたりはしない。まだです。ラクさんは随分と本物に肩入れするんですね。でも優しくてひたむきな女の子が好きなら、私そうなるように努力します。お弁当だって毎日作りますし、勉強だって教えてあげられますよ。恋人としても許嫁としても決して不自由はさせません。最高のパートナーになれるように頑張りますから。だからこの思い受け取ってください。ここまで言ってもダメなんですか？どうしてラクさんはそんなに固くななの？本物のチトゲだって私とあなたが一緒になることを望んでいるんですよ。そりゃ彼女自身は消えるけど、でも彼女の願いは私たちの中で生き続けるの。私たち二人が幸せになること、それこそが彼女の心からの願い。その願いを踏みにじるつもり？あなたチトゲの彼氏でしょ。彼氏なら彼氏らしく彼女の幸せを考えなさいよ。さあ言って、あなたが選ぶべきはどっち？そんな俺が一緒にいたいのはあくまで本物のチトゲなんだよ。高校に入ってからうまく今までずっとバレずに恋人のふりが続けられたのもあいつのおかげだと思ってる。あいつがあの性格の切り裂きチトゲがいなきゃ今の俺はなかったんだと思う。小野寺やつぐみたちと仲良くなれたのもあいつのおかげみたいなもんだしな。チトゲがいなきゃこんなに楽しい生活は送れなかったはずだ。だから見とけ。お前の気持ちには答えることはできないんだよ。ごめんな。嘘だわ。ラクさんが本物の私を選ぶなんて。じゃあもしかしてあの願い事は無意味だったっていうこと？おい、ラク、話はまとまったか？え、親父。いや、今夜の婚約披露宴の衣装、採寸が必要だって言うからよ。ちょっと衣装合わせに行こうや。いや、ちょっと待て、親父。婚約の件については今こいつと話し合い中で。え？ここまで来て話し合いも何もねえだろうが。お嬢ちゃんも乗り気なんだし、男らしくうなずいちまえばいいんだよ。おう、てめえら、このヘタレ息子、衣装室まで運んでやんな。承知した。ささ、坊ちゃん、覚悟を決めていきましょうや。坊ちゃんが結婚しちまうのは名残惜しいっすけど、この竜、しっかり花道まで見送らせてもらいます。おい、お前ら、待て、引っ張るんじゃねえ。おい、ラクさん。くそ、こいつらに事情を話しても信じねえだろうし、どうすりゃいい。